台湾のごく普通の黒豚肉屋にやってきましたわ。大将、脂身ありますか？あるよ。一斤40元、三斤100元に負けてあげよう。三斤はさすがに多すぎ、一斤お願いしますわ。あいよ。というわけで、大将に切ってもらった一斤 600g の黒豚脂身を買いましたわ。日本円換算で170円くらいですわ。ちなみに、昔の動画で何度も言及したことありますが、中国で使われている金は 500g、単位の違いに気をつけましょう。それで、今日脂身を買う目的は豚脂、いわゆるラードを絞りたいですわ。ラードは、台湾で広く使われている食材、チャーハンみたいな炒め物、ちまきみたいな包み物、汁物や麺類などなど、少し入れただけで香りが増し、食感も滑らかになる効果がありますわ。人によって食べ続けたい一層性が出るかもしれないので、禁断の味とも言われていますわ。と言っている間に、もう始まりましたわ。ラード作りは家庭ごと、店ごとに違いが出ますわ。肉に塩を振って、先に15分寝かせる人や、砂糖を入れる人もいますが、この動画では一切しませんわ。そして、水を入れる豚脂に対して、肉をそのまま鍋に投入する人もいますわ。水を入れない場合、炒められた肉は、すぐ油が染み出しますわ。一方、水を入れると、肉は一旦煮る工程を経て、水が飛んでからようやく油が染み出し始まるので、より時間かかりますわ。水入れなかった方がねっとりした匂い、入れた方がゆったりした匂いの説があったりしますが、ウプヌシが水を入れる理由は、単純に肉が鍋にくっつくことと、油が飛び散ることを避けたいだけですわ。昨今スーパーで簡単に手に入れるになったので、実際こうやって家でラードを絞る人が減り続けていますわ。ウプヌシの家も普段やらなくて、恩着せがましい親戚からもらったものを使っていましたわ。それが使い切った後、また恩を着せられたくないので、自分で絞ってみようと思って、この動画が生み出されたわけですわ。さっきから中火で煮込んでいて、水を飛ばせていますが、まだまだ時間かかりそうですわ。ただただ水が飛ぶまで待ってもつまらないので、そこで、皆様のために、ラード絞り ASMR を用意しましたわ。そろそろ水がなくなりましたわ。油が染み出していますわ。ここから弱火にしてゆっくり油を絞りますわ。自分の油で自分を揚げている、よくよく考えれば、おぞましい光景ですわ。まさに到着ですわ。油が一気に出たと同時に、肉も一瞬縮まりましたわ。肉がこんなに縮まったことは、そろそろ出来上がりの合図ですわ。さて、ラードを容器に入れましょう。油が絞り取られたそぼろを鍋から取り出したらもう一度絞っておいて、最後の一滴もしっかり取りましょう。そぼろは捨てないでくださいね。熱くてサクサクしてるこの状態で、おやつやおつまみにするもいいし、保存して料理に入れるのも最高ですわ。しっかり水を飛ばしたら、ラードが常温保存できると言われていますが、それが毎日料理して早めに消費する場合だと思いますわ。ウプヌシの場合なら、この量は1ヶ月以上持つから、蓋のある耐熱容器で冷蔵保存しましょう。今回作った量はこの1杯ですわ。まだ激熱で泡ブクブクしているので、冷めるまで気をつけましょう。少し放置してからそぼろと一緒に冷蔵庫に入れましょう。一晩冷蔵庫で冷やした結果はこちらですわ。
おお、真珠のように美しく固まりましたわ。これで香ばしい野菜炒めが作れるようになりましたわ。早速使ってみましょう。鍋を熱してからラードを投入しますわ。ラードが溶けたら切り刻んだニンニクを投入しますわ。続いては人参を投入して炒めますわ。そしてキャベツを投入して炒めますわ。そぼろも少し入れましょう。最後は鍋蓋を閉めて蒸しますわ。これでビーガンもムスリムもにっこりの野菜炒めの完成ですわ。今回はここまで。ごきげんよう。